昔の戦争は馬に乗って戦争してたんだよね。例えばその騎馬隊とか、あと、戦国武将とか、だからそういう馬に乗った大軍が近づいてきたときに、もちろん目で見て馬が近づいてきた、敵が近づいてきたっていう見張りをしている人はもちろんいると思うんだけれども、それと同時に馬の大群が近づいてきたらすごい音と振動がすると思うの。遠くから地響きみたいな。そういうふうに馬が近づいてくる音っていうのを捉えられないかなと思って。そう考えたときに、最近結構世の中がきな臭くなった状態だなって私は思うんですけれども、例えば秘密保護法案っていうのが通ってしまったりとか、ウクライナとかロシアが戦争になりそうだとか、そういったことについて、菊川さんも何か意見というか感想というか思いみたいなのがありますか？あんまり、例えば積極的にニュースを見たりとか、新聞を読んだりとかしなくて、家にはテレビがないんだけど、だからそういうのをバイトしたら、ラジオをつけたりして、もちろんそういうのに入ってはきてるんだけど、直接、それをね、自分のこととしてというか、それはあれなんです。ちょっと、もう一回、これまでの話を踏まえて、ドラムを叩いてほしいんだけれども、ちょっと長めに叩いてもらえるかな、今までより。